10月7日、8日、9日は武道館に集合 !VR 映像コンテスト中間発表スペシャル、はい、本日の進行を担当しますチーム B、浅井菜々美とチーム K、山内瑞希です。お願いします。お願いします。お願いします。そしてただいま話題沸騰中、センター争奪 VR 映像コンテストにエントリーされた監督メンバーにもお越しいただきました。よ、監督、監督はい、それではお一人ずつ自己紹介をお願いします。はい、AKB48 チーム8チーム A 兼任の長野セリカです。よろしくお願いします。はい、向井地オンオンチーム A の吉橋ゆずかです。よろしくお願いします。はい、ありがタグタグチーム K の小林蘭です。よろしくお願いします。はい、チーム8岐阜県代表チーム K 兼任服部奈です。よろしくお願いします。はい、浅井奈美奈美チーム B の稲垣香織です。よろしくお願いします。初めてのチーム。はい、チーム8鳥取県代表チーム B 兼任の徳永レミです。よろしくお願いします。レミちゃん。はい、こちらの皆さんの他に仰天ゆりなさんと長友あやみちゃんもエントリーしておりますが、本日劇場公演に出演していたため移動中になってます。到着次第の参加となりますのでお待ちください。さて、先ほど話題沸騰中と言いましたが、 VR 映像コンテストとは何ぞやという方もいらっしゃると思います。ズッキー、はい、説明をお願いします。はい、わかりました。ででん、こちらVR 映像コンテストとは、ただいまチケット絶賛発売中、 AKB48 武道館コンサートその1日目10月7日に関連する企画です。チームメンバー8人が監督となって VR 映像を作成、その再生回数が一番多かったメンバーがセンターで楽曲を披露できるというものです。はい、武道館のステージにセンターでね、立てるわけでだからすっごいと思うんですけど、まあ監督のメンバーの皆さんは一旦目を閉じてもらって武道館のセンターに立ってる自分を、まあ一回ね、想像してもらってもいいですか。お願いします。はい、かおりちゃん、どうですか。はい、ちょっとすごすぎて想像ができなかったです。できなかったんかい。はい、ちなみにですが、ズッキーは8人の監督の作品はもちろんご覧になられましたよね。チラ見せのやつだけさせていただきました。はい、じゃあ、まあそういう方もいらっしゃると思うので、はい、まずはね、8作品のダイジェストをご覧いただきたいと思います。どうぞ。じゃーん、かわいい。かわいい。めっちゃ部屋かわいくない。すごい、これ金の城みたい。マカロンっていうお部屋だったの。部屋がマカロンだったの。そうそう、めちゃくちゃかわいい。かわいい。住んでそうですね。寝そうでしょ。住みたいな。お似合い。お嬢様も今回はしたいと思います。かわいいんだけど、かわいい。マジこれ一人だったからはずいよね。確かに。そっか、360度だから。しかもさ、上からだからちょっと頭でっかちょっと可愛い。あの目線がすごい。そうそう、ゲームのゆるキャラみたいな。可愛い。可愛い。これはね、可愛い。パンミンです。イエーイ。すごい。すごい。開けちゃった。特技なんですね。はい、触ってわかるものなの。そう、難しいです。ゆずこよ。ゆずこい。え、マリアさん。マリアだ。あなたのためにお弁当作ってきた。私が作る卵焼き、すっごい美味しいんだよ。かわいい。いいな。いいじゃん。自習の時間終わったら後ろに私一緒に屋上で食べようよ。うん。あ、全然今映ってないんです。そういうことなんだ。後ろを見るとゆずこいがいるんです。そうなんですか。360度で見れるから。一番遠くに誰やさん、誰やさん、誰かいる。まあ、どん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 誰やハマハマ、声でかっ。出てくるんだ、ちゃんと。かわいい。あ、そうだよ。レイプスの試合見ようや。演技力、演技力、女優だね、ここ。すご
リアル。あ、ゆずちゃん見えた、うん、そうなんだ。ハーレム体験ができるっていうストーリー。アイメージコーディネートのモモルマの衣装を着た。ヒマリちゃんいっぱいいる。ヒマリちゃん。すごい。あ、これ変身してる。怖っ。やばい。すごい。パート2です。すごい。衣装いっぱい来たんだ。はい。めっちゃ似合う。ヒナの衣装も、衣装さんにこの衣装着たいですって提案させてもらって、えぇ、ー、めちゃくちゃいいじゃん。ポニチとか、これかわいい。これこじはるさんの衣装。えぇ、ー、かわいい。誰の衣装とかも指定した。あ、いや、それはせん。それに5人目。かわいい。めっちゃ似合う。5名の私で、またちょっと頭で隠して小動物。近で見てくださいね。いくぞー。すごい。すごい。そっからは見れないか。あ、そうだ。彼女感。そう。幸せ。切ると効果が。え、でも起きててもすごいメイクしてるんですけど。意味わかんないシチュエーション。めっちゃ天気いいね。はずい。これ。お休みだから。これも一人で撮ったんです。一人で。じゃあ今から押しますねって、そのドア閉まったとこで聞こえるから。本当？じゃあ。恥ずいんだけど。ドキドキしちゃう、見えると。ドキドキしなくて大丈夫。VR で見たらもっと VR だ。確かに。あの手もすごい。そう。行きますか。しっかりしてる。皆さん。え、足。そう、ちょっとね。あ、かわいい。チーム B の入れ書きかわいい。かわいい。はい、今日はですね、AKB 劇場に来てるんですけど、AKB 劇場のスタッフさんにいろいろ質問をしていきたいと思います。では、かわいい。いきまーす。え、すごい。あ、いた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 、まさのぐに。頭、なんか頭だから、かわいい。キャラクターぐんじ。なんか三頭身ぐらい。やばい。今度三頭身。かわいい。本当に三等身じゃん。広いですね。すごい。大きい。じゃあ、早速なんですけど、この劇場の中で、おすすめ、郡司さんのおすすめの席とかがあったら。え、気になる。あ、気になる。え、かわいい。わ、すごい。え、すごい。恥ずかしい。広い。フットボールできるんだ。え、うまっ。バレミタンと一緒にやってる。ねえ、すごい。あ、なんかすごいカメラ。めっちゃ完璧。すごいカメラが目の前にあったんですよ。だから置いてるから。スレスレでぶつかりそうになりながら進んでました。危ないね。でもぶつからなかったってことでしょ。ぶつからなかった。すごいね。めっちゃ上手なんだ。じゃあ頑張りますね。ファンの人も投げ返してたら面白いです。確かに。あ、やってきた。かわいい。違う。違う。かわいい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 。あ、はい。え、何？あ、今日あるんだ。僕さんに集まってもらいました。楽しそう。めっちゃなんかプライベート覗き見してる。確かに。うん。ちょっとね。この三人やばいからな。この企画はからし入りのねたこ焼きを食べたら萌え台詞を言わなきゃいけないっていう。ああ、なるほどね。誰が言うんだろう。ねえ、本当になる。え、楽しそう。すごいのも入れてるね、たこ焼き。あ、かわいい。かわいい。え、めっちゃいい。夜のシチュエーションいいね。やば。わー、花火だ。すごい。楽しそう。めっちゃ浴衣似合うし。ね。これはあやみんが古民家でやりたいこと、なんか夏にやり残したことみたいなのを一緒にやるみたいなのをテーマにとって、古民家いいな。かわいい。今度やってない？今日よかったね、一緒にできて。よかった。よかった。
めっちゃすごい、ね、すごい花火、いや花火すごい、人並びができたらでかくすっごい真横に持ってる。はい、ここでね、ゆりなさんとあやみんが到着したので入ってもらいたいと思います。これ自己紹介しますか。自己紹介お願いします。はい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 、AKB48 チームとチームホーケン人香川県代表の仰天ゆりなです。よろしくお願いします。はい、クラノーなるなるチーム4のあやみんこと長友あやみです。よろしくお願いします。はい、はい、ということでね、ここもう監督8人揃ったので引き続きお届けしていきたいんですけど、うん、あ、じゃあ新たに2人来てくれたので2人にやってほしいことがあって、え、一旦ね、まあ、目を閉じてもらって武道館のセンターに立ってる姿を想像してもらっていいですか。すごいな、ね、急にの時間だ。こう、はい、ゆりなさんどうですか。どうですか。はい、想像できました。想像できました、できました。できた。どんな感じでした。なんかすごいちょっと緊張してってなってるって感じですかね。おー、具体的。ありがとうございます、やってくれて。はい、はい、注釈にもありましたが実際は VR で360度自由に見ることができるのでね、うん、はい、ちなみに VR ゴーグルがなくてもスマホで気軽に見れちゃいますよ、うんうん。さて、メンバーの皆さんが監督となって企画から考えたとのことですが、うん、苦労した点や見どころがあれば一人ずつぜひ教えてほしいんですけど、うん、セリカさんから。でもすごい、私多分尺が7分ぐらいあるんですね、うん、でその衣装を5着着させていただいたんですけど、それ衣装を着て麻雀のモーパイっていうのをしてマカロンを食べるっていうすごいやることが多くて、尺をどんだけ短くこうぎゅうぎゅうにするかっていうのをすごい苦労して、でも一番長くなっちゃったんですけど、なんて言うんだろう、もっと私がモーパイを早く触って回答できたらもっとねゲットできたんですけど、ちょっとガチでやりすぎて難しかったんですけど、でもめっちゃ楽しかったです、うん、いろんな衣装をあんな1日で着ることないので、うん、確かに一着もめっちゃ可愛かったですね、うん、そうなんです、自前の、あれは自前の自前の衣装で、はい、自前とお借りしたやつ、うん、他に、うん、どんな服着たんですか。自前の服は制服とメイド服と、うん、あと衣装さんからお借りしたうさぎさんと羊、あとはあの試着室の方が貸してくれたウェディングドレス、最高じゃないですか。初めて人生初のウェディングドレスで、できちゃったんですか。そうなの。絶対見ないと思う、ね、ファンの人も結婚するのかなみたいな結婚するのかなみたいな、確かにそういう気分になれそう、そういうシチュエーションを想像できるよっていうのが見どころですね、うんうん、はい、うん、ありがとうございます。手術どうですか。はい、私はなんか360度の撮影があんまりなんか想像できなかったんですけど、うん、ちょっとドラマっぽくストーリー仕立てにしたくて、ちょっとガチ恋っぽいメンバーさんにお声掛けをさせていただいて、うん、なんかガチ恋の学園ドラマみたいな感じのシチュエーションの VR を撮りました、うんうん、なんか企画力あるゆずっちならではのいいのかなってすごい思った。全部自分で考えたの。ドラマなんかこの人はこういうイメージがあるなとかっていうのからこういうセリフ言ってほしいとかっていうのを考えながらちょっとスタッフさんと相談してます。脚本家じゃん。すごすぎる。あとはマネージャーさんも先生役で出演する。誰だろう。誰だろう。誰気になる。誰、そう、先輩のお力もお借りして頑張って作った MV なので、いっぱい見てほしいですね。じゃ
じゃあ次ランちゃん。はい、私はあの VR の、 あのカメラを囲んで360度で5人の私があのネモハモ踊るよみたいなやつをあの やらせてもらったんですけど、あの撮影時間が2時間とか3時間ぐらいしかなくて、で、あの衣装とか髪型とかも全部変えたんですけど、全部自分でやったので、あのもうひたすらその衣装を着替えて髪も変えて、でネモハモ1回踊ってまた戻って着替えてっていうのを5回繰り返して、体力やばくないですか。だから本当にあのそんな短期間でネモハモを5回も本気で踊ることなかったんで、とにかく体力がやばかったんですけど、でもなんかその衣装によってなんかポニッシュの衣装を着てるときはちょっとなんかあのナッシンナッシンなとかでちょっとポニッシュがあったりやったり、なんかあの衣装によって若干踊り方とか、あと全員踊ってるあのポジションっていうか、うん、このランはイエメル踊ってるけどこっちは踊ってないとか、全部違う、すごい、すごい、なので一人一人見てもらったらちょっと違いとかも、あと5人中1人だけ足に絆創膏貼ってるので、あの、そういうところもよかったら見てください、すごい、前方で踊れるランちゃんならでは、すごい、じゃあ次ゆうなさん、はい、やっぱ VR って言ったらこうゴーグルをつけるイメージがあって、うん、なんだろう、一緒にデートをしてる感覚にしたいなと思って、うん、まず最初にその夜プールに行くっていうシチュエーションにしてたんですけど、うん、ちょっと大人の方に水着が NG と言ってしまって、うん、でちょっとなんか私その HH っていう路線で行ってて、うん、じゃあどうしようと思った時に泡風呂にしようと思ったんですね、うん、そしたら泡風呂もちょっと HH すぎて NG と言われて、うん、もうやることが本当になくなっちゃって、うん、でその場合なんかその部屋着とかも自分で用意したんですけど、うん、いや部屋着も露出高すぎるとダメだなと思って普通の部屋着にしたんですけど、まあ、ちょっとあの短パン履いてて足が見えるので、まあ、そこはちょっと見ていただきたいなと思うと、なんだろう、おうちデートって言ってもやっぱ歯磨きするとこってなかなかアイドルの歯磨き姿ってなかなか見られないなって思ったので、歯磨きしたりとか、あとなんだろう、シャボン玉してみたりとか、おうちデートでシャボン玉ってなんかやっぱり本当にもうすることなくなっちゃって、もう最終手段がシャボン玉だったので、そこも良ければ見てほしいなって思います。 NG 女王って言われてますよ。そんなそんな、でもギリギリを攻めたね、はい、ものが。あ、オチは、オチはちょっとなかなか言えないんですけど、私あんまりしないようなことしたんで、なんだろう、再生回数上げるためにオチまで見てください、よろしくお願いします。はい、じゃあ次かおりちゃん。はい、私はシンプルに劇場スタッフさんにインタビューしたんですけど、なんか他の皆さんの見てすごい可愛くて、なんかあ間違えたかなって思ったんですけど、でも多分こういうのじゃないとあんまりなんかその男の人のスタッフさん、うん、女の人もだけどのインタビューとか多分あんまないと思うので、うん、見てください。可愛い、可愛い、なんか香里ちゃんならではの視点の発想だなって思って、確かになかなか俺に行き着くって思わないやっぱ香里ちゃんさすがだなって思った。給料聞き出したんでしょ、郡司さん。それ聞いたの？言ってくれたの？言ってくれたの？でもそれは見ないといけないってことか。すごい、うん、あ1位になれる可能性ないよって、はい、言われたけど、まあいっかって。でも逆にありえるかもしれない、ちょっとさ、普通じゃなさすぎて気になっちゃうから。じゃあ次、デビタン。はい、私はソフトボールをしたんですけど、うん、あのボールを使うからなんかカメラの位置とか当たらないようにするためにすごいなんか位置が難しくて、うん、あとマネージャーさんがあのノックとか相手をしてくださったので、あ、そうなんだ、映らないように試行錯誤しながらマネージャーさんも考えたりして、うん、あと本格的にソフトボールを披露したのが初めてだったので、そうなんですよ、今までキャッチボールとかしかしたことがなくて、今回はノックとかも披露してるので、そこもぜひ最後まで見てほしいです。気になる、じゃあ次ゆりなさん。はい、
そうですね、私は今回私もですねだいぶ尺が7分ちょっとぐらい結構長いんですけど、今回メンバーにポンポコさんって言われてる吉川七瀬ちゃんと下尾美優ちゃんとこの私の3人でさせてもらったんですけど、結構ポンポコさんって前その企画で組んだやつがすごくファンの人の中ですごい好評だったので、またやってほしいっていう声すごい聞いてて、今回私が監督務められるということで、なんか誰かメンバーに手伝ってほしいなって思った時も一番に思いついたのがポンポコさんでやろうと思って最初は本当はそのなんていうんだろう、タコッパをするっていうからこう、まあ、おうちパーティー的なの一緒にやってる感覚にしたいなと思ったんだけど、ちょっと尺があまりにも足りないっていうことで、結構もう3分クッキングのようになんか、はい、じゃあこちらで完成したすごい淡々とやってるんですけど、この3人のなんていうんだろうな、こうふわふわした雰囲気感とか、あとはからしりをね食べたメンバーが誰かっていう、その人は罰ゲームがあるっていうふうに言われるので、もうなんかこうゆるりとしたなんかファーファーっていう感じで楽しんでいただけたらなと、ちょっと長いんですけども最後まで見ていただけたらなと思います。はい、気になる気になる。じゃあ最後、あやみに。はい、私は浴衣を着て夏にやりたいことをいくつかやったんですけど、なんか昼間にファンの方と会うとか明るい時間にファンの方と会うっていうのは、まあ、普段もあるけど、やっぱり夜二人きりになるってこういう VR の映像じゃないとできないなって思ったから、そう夜にしたいなって思って、苦労した点ではやっぱ暗いから電気をつけたいけど、電気をつけたら花火がうまくそこがめっちゃ苦戦したんですけど、でもスタッフさんといろいろ試行錯誤してやったり、あとやっぱ VR だからなんかその場にいる感じ、 VR その場に一緒にいる感じが味わえるのが VR の良さだなって思ったので、やっぱ2人きり本当に180度にするか360度にするかでもすごい迷ったんですけど、180度だったら映らない部分にスタッフさんが入れるけど、360度だったら全部映るから、確かに確かに全部障子とか閉めて裏にスタッフさんにそこに入れてもらって、でもやっぱ360度の方がなんかその場にいる感じがあるかなって、それも180度と見比べてどっちがいいかなってやったりして、すごい。そう、あとなんか持ってきたもので、でも尺の中に埋まらなくて実はやりきれてないことが1個あるんですよ。そう、映像を見てる方はあれって思うかもしれないんですけど、ぜひそこも見てほしいなって思います。気になる。はい、はい、でもでも、ナーミー、この VR 映像って急だなどうやったら見られるんですか？VR スクエア AKB48 ラッチャンネルに会員登録すれば見ることができますよ。おお、そうなんだ。でもでも高いんでしょ？ご安心ください。ただいま VR スクエア AKB48 プラスチャンネルは1ヶ月間無料視聴キャンペーン中、10月9日の23時59分までに新規加入すれば無料で見ることができますよ。まあ素敵どんどんどん。それだけではありませんよ。じゃじゃん、どんどんどんAKB48 60th シングル発売記念コンサート3日間すべてまるっと VR スクエア AKB48 プラスチャンネルにて独占生配信されることが決定いたしました。生配信が終わった翌日から3ヶ月間3公演すべてのアーカイブ視聴も可能です。この機会にぜひご登録をお願いします。お願いします。お願いします。チェキラー。ということなんですが、とってもすごいことですよね。はい、レミタン、はい、どこがすごいと思いますか？そうですね、でも3ヶ月間って来年の1月まで見れるって、ね、すごいと思います。なので皆さんぜひたくさん見てください。見る見る。ゆうなさんはどこがすごいと思いますか？やっぱり無料ですかね。1ヶ月無料ですからね、皆さん。確かに無料っていう言葉に勝てるものはないです。ありがとうございます。今から10月9日の23時59分までに VR スクエア AKB48 プラスチャンネルに新規加入をすれば無料で武道館コンサートを見放題。ぜひチェックしてみてください。
お願いします。はい、それでは大変お待たせしました。センター争奪 VR 映像コンテスト再生回数ランキングの中間発表をしたいと思います。忘れてた。ランキングは昨日9月15日時点での数値となります。ドキドキだと思うんですけど、代表してゆずっち、今のお気持ちを聞かせてください。はい、私は VR を作った時に先輩方とそしてマネージャーさんのお力もお借りしてるので、これはもう絶対負けられないなって思ってるので1位取りたいです。どうなっているのでしょうか。まずは第8位から第5位まで一気にご覧いただきます。8位、徳永レミちゃん。7位、吉橋ゆずかちゃん。6位、服部ゆうなさん。5位、仰天ゆりなさんです。はい、あくまで中間発表であるのでね、現在8位のレミタン、いかがですか。いや、でもここから大逆転をして1位を目指したいです。うん、本当に全然こう票の差がなかったらしくて、そうなんだ。もう5位から8位とかの騒ぎじゃなくて、もう1位から8位まで全然差がなかったっぽいので、巻き返しのチャンスは全然あると思います。はい、はとここでね、残念なんですけど、レミタンは早っ、お二人のテーママスファンの皆さんに一言お願いします。最後アピールをいっぱいね。じゃあ、今は最下位でしたけど、1位を目指して頑張りたいので、皆さんたくさん見てください。見るよ、見ます、絶対見ます、絶対見ます。じゃあレミタン、ありがとうございました。ありがとうございます。そっか、若いね。じゃあ、それでは5位のゆりなさん、はい、いかがですか。はい、なんかすごい、5位って、すごくとても微妙な順位で真ん中で、ね、どうも、でもさっき1位から8位そんなに差がないと言ってくれたので、ちょっと尺は長いかもしれないんですけども、皆さんも1日最低でも10回はもう見ていただいて、再生回数を増やしていただけたらありがたいなと思います。よろしくお願いします。はい、ということで残るは4名になります。まだ名前を呼ばれていないメンバーはどなたですか。はい、おジェリカさんとランちゃんとカオリちゃんとあやみ、4人ですね。グンジさん強いな。じゃあそれでは4位を発表したいと思います。こちら、グンジさん。はい、じゃあベスト3まであと一歩でしたけど、どうですか。私強い。でも軍司さんに感謝の気持ちを伝えたい。ぜひ1位を目指してください。はい、はい、じゃあ続いて第3位を発表します。こちら、阿賀野セリカさんです。嬉しい。セリカさん3位ですけど、はい、どうですか。嬉しいです。尺が一番長くて、皆さん最後まで見てくれるのかっていうのはすごい心配だったし、モーパイを知らない方もいらっしゃったと思う中、見ていただいて、これを機に、ね、知っていただけたらなと思うんですけど、まだまだ1位まであと少しだと思うので、本番までにもっと1位に近づけるように、センターで歌えるように頑張りたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。それでは1位と2位を同時に見ていきたいと思います。1位になったメンバーは武道館のステージでセンターとなって楽曲を披露。中間発表の現在の1位と2位はこちら、ひらんちゃん。1位が長友あやみちゃんです。はい、じゃあまずはね、現在2位のランちゃんからお話を聞きたいんですけど、はい、いかがですか。でも今日配信で4位以上だったら嬉しいなっていう話をしてたので、2位もめっちゃ嬉しいんですけど、でもいや本当にちょっと頑張ったので、センター出したいなって思うので、ちょっと彼女間にはあやみには勝てないんですけど、結構いろいろ頑張ったので、よかったらいっぱい見てください。お願いします。巻き返しのチャンスありますからね。うん、
はい、じゃあ1位のあやみん、はい、ファンの皆さんにお願いします。はい、でもあのファンの方が本当にたくさん今日も見てるよって毎日コメントをくれてたので、うん、きっと1位なんじゃないかなっていう気持ちで今日ここに来たので、うん、皆さん25日まで1日500回やばい見てください。でも本当にたくさんのね、皆さんが来てくださると思うので前に誰もいないっていう景色を武道館で見たいなって思います、うんうん、皆さん最後までよろしくお願いします。本当にありがとう。はい、ということでね、1位あやみんだったんですけど、はい、まだまだ1位から8位まですごく僅差で、まあ、どのメンバーにもセンターに立つチャンスがあります。はい、最終的なランキングは9月25日日曜日の23時59分までの再生回数で決定します。推しメンが武道館でセンターをしている姿を見たいという皆さん、9月25日日曜日までたくさんの拡散とたくさんの視聴をお願いします。お願いします。以上、センター争奪 VR 映像コンテスト中間発表でした。イエーイ。はい、10月7日、9日、間違えた、7日、8日、9日に開催される武道館コンサート、改めてコンサートの内容を発表いたします。ズッキー、はい、お願いします。はい、ドゥドゥン。初日となる10月7日金曜日はリベンジ新チームお披露目コンサート、うん、そして翌日10月8日土曜日はリベンジカップリングリクエストアワーベスト30、最終日10月9日日曜日は柏木由紀さんプロデュース僕はずっと忘れないとなっております。はい、本日よりチケット一般二次販売が開始したんですけれども、ズッキーお知らせがあるんですよね。はい、そうなんです、うん、最終日柏木由紀さんプロデュースコンサートがドゥドゥーン。うわー、ソールドアウト。皆さんのご応募本当にありがとうございます。嬉しい、ありがとうございます。前回のね、由紀さんのプロデュースコンサート神コンサートとね、めっちゃ話題だったのでね、うん、期待もあるのかなと思ってとても嬉しいです。嬉しい。はい、残るは新チームお披露目コンサートとカップリングリクアのみとなりますが、どちらもめちゃくちゃじゃあいい内容になってます、うん、そこでこんなコーナーをやってみたいと思います。ズッキーお願いします。はい、10月7日8日も武道館に集合30秒プレゼン対決。VR 映像コンテストにエントリーされている皆さんに30秒間で新チームお披露目コンサートとカップリングリカーの魅力をプレゼンしていただきます。最終的にショールームのアンケート機能を使って誰のプレゼンが良かったかを決定、順位に応じて商品がございます。お願いします。はい、こちらです。現在開催中センター争奪 VR 映像コンテストのサムネイルの順番を上から獲得いきます。なるほど。はい、今はね、チームの54順で並んでるんですけど、まあ、上にあった方がね、たくさんの人の目に触れるきっかけになるので、はい、現在ね、一番上にいるセリカさん、はい、どうですか？え、なんかすごい私を下げようとした。いや大丈夫ですか？いやでも30秒のプレゼンで1位を取れば、そ、ね、ここそのままいじる、はい、1位になりますのでね、投票していただけるように頑張りたいと思います。はい、そしてね、レミタンがね、もうあのアウトしてしまったんですけど、その分はズッキーが代わりにプレゼンをしてくれます。はい、お願いします。レミタンの頑張ります。あ、間違えた。それでは現在のサムネイル順でやっていきましょう。まずはセリカさんです。はい、準備は大丈夫ですか？これはあれですよね、コンサートの魅力を2日間。はい、なるほど。それでは武道館コンサートの魅力を30秒でプレゼン、よーいスタート。なんと今回のコンサート AKB48 の全メンバーが出演するということで、1日目は新チームの前回できなかったコンサートがね、リベンジということで、各チームの魅力が詰まったセットリストになっていますし、私もすごく楽しみな曲があります。そして2日目はカップリングリクアなんですけども、こちらも前回できなかったものでして、本当に私もすごくランキングとってもいい順位というか、はい、終了です。終わるの偉い、ちゃんと終わるの偉い、偉い、ちゃんと終わるの偉い、すごい気になるところで、うん、
ようになります。カウントダウンとかなかったんです、はい、すみません。確かに、 確かにそうなんですよ。もう秒数とかわかんない、はい、感覚で、本当に感覚で言ってください。難しいよ、伝えれたので、はい、じゃあ続いてはゆずっちお願いします。はい、それでは準備はいいですか。はい、よーい、スタート。はい、私はマーケティングオタクなのでマーケティングっぽく紹介します。まずメリット1、推しメンが喜ぶ、2、楽しい、3、定期的にコンサートに行くと、25% 自存率が高まる、これは当たった。で4、楽しい思い出ができて仕事のモチベが上がる。それも知らん。大事。5はやっぱり、生で体験した方が絶対いい。すごい、まとまりめちゃめちゃ良かった。上手でしたね。じゃあ続いてランちゃん、はい、準備はいいですか。はい、緊張する。じゃあ、よーい、スタート。はい、まず、8日からいきます。8日はカップリングリカワなんですけど、これ私この間劇場公演でもやりたい、ずっとやりたいかったっていう曲ができるので、それをちょっと見てほしいのと、あと10月7日なんですけど、私誕生日なんです、この日。はい、で、めっちゃ自分の話でごめんなさいなんですけど、ちょっと再生してくださる皆さんと、センター必ず立つので、その私をよかったら司会のこの辺にでもよかったら見てください。あとはメンバーみんな可愛い。誕生日なんだね。誕生日なんだね、この日。すごい、ね、新チーム校の時にね、この企画も、はい、VR のセンターの企画もあるからね、はい、ありがとうございます。じゃあ次、ゆうなさん、はい、準備はいいですか。大丈夫です。はい、よーい、スタート。はい、ということで久しぶりの AKB のコンサート、なんとなんとなんと武道館となっております。はい、私たちチーム8は武道館にまで立ったことがないので、とても楽しみなコンサートになっております。7日は新チームということで、皆さん推しのチームをぜひ見つけてくださって、もちろん K も見つけてください、押してください、よろしくお願いします。そしてカップリングリカーはまさかあの曲をやっちゃうので、皆さん来ないと絶対に絶対に損だと思います。ありがとうございます。すごくいい感じでしたね。ちょっといい感じ、ちょっといいよ。ちょっとか、厳しいな、これ。じゃあ次、かおりちゃん、はい、準備はいいですか。はい、大丈夫です。はい、それではよーい、スタート。はい、まず新チームは、チーム B それやるんだみたいなちょっと珍しいチームとかあるし、しかもこのなんか VR のもあるから、早く結果が見れていいなって思います。で、リクアワもなんか、それやるんだみたいなのが結構あるので、それも見てほしいから、どっちも来てください。大好きだよ。かわいい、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 待ってます。かわいい、かわいい、かわいかったです。ありがとう。じゃあ続いてレミタの代わりにゾーリー、はい、はい、頑張ります。レミタの分もお願いします。はい、それではよーい、スタート。はい、徳田はレミです。レミです。やっぱり1日目は本当に皆さん AKB48、 今の AKB48 が初めて武道館に立つ瞬間をもう見なきゃ損ですよ、絶対に、そしてカップリングリクエストアワーは、レミタンもあの曲やっちゃいますので、皆さんぜひ見に来てください。絶対絶対来てね。ほう。もう一発いける。もう一発いける。見に来て。レミタンの可愛い姿を見に来て皆さん。可愛い。ありがとうございます。ソフトボールですかね。ソフトボールですね。はい。じゃあゆりなさん、はい、準備はいいですか。はい、大丈夫です。はい、それでは、はい、よーい、スタート。はい、まず新チーム校の方はですね、まあ、チームごとごとの多分きっと色が見えるんじゃないかなと思いますし、この曲もですね、あのキャプテンがこういう風にやっていきたいっていうのでセットリスト考えてくれてるので、きっと多分わあこういう感じの方なんだイエーってなると思いますし、リカワの方はですね、なんか私的にはすごい懐かしい思い出の詰まった曲を披露できるのは嬉しいって感じなので、ぜひね、その曲は一体何なのか、何が入ったのか、ぜひ皆さんにね推理していただいて、結果を届けてみてたって。はい。
もう見てた人もごとごとでね。情報がごとごと。ありがとうございます。じゃあ最後、あやみん、はい、準備はいいですか？はい。よいスタート。はい、新チームコンサートはですね、まずもう AKB が久しぶりに武道館に立つ日ですし、この8人のそのね結果も見れるので、この8人が少なからずフューチャーされてる曲はあるんじゃないかなって思うのと、あとカップリングはですね、その前回のチームがまだ活動してる時に1回覚えた曲で順位は変わらないので、ってことはですよね、前回のチームがまだ活動してる時にみんな覚えてるということなので、見れるんじゃないでしょうか。ぜひ見に来てください。うん、おーすごい、すごい、すごい、すごい。はい、それではどのメンバーのプレゼンが良かったかアンケートを取りたいと思います。はい、番号はこちらの通りとなっております。推しメンだからとか関係なく、思わず動画コンサートに行きたくなっちゃったと思えるプレゼンをしたメンバーを選んでください。それでは投票スタート。スタート。みんなそれぞれ個性があって良かったですよね。あ、すごい、おー、いろんな色飛んでるな。本当だ。あ、蜂がない。あら、蜂がない。嘘、蜂がないよ。じゃあ、もう一回やりましょう。引き直しです。あやみんが悲しそうな顔してます。うん、ね、呼ぶなら。はい、ますよ。はい、じゃあもう一回投票、うん、スタート。蜂もあるかな。蜂ある？蜂ありますか？蜂あるっぽい。あ、るっぽい。よかった。さあ、果たしてどうなんだろう。あ、ズッキーだ。声じゃあ、それでは締め切りまで10秒前、9、8、7、6、5、4、3、2、1、終了。それでは結果を見てみましょう。はい、こちらです。ででん、どどん。というわけで、一番多いのは6番。はい、ルッキーでーす。レミです。やったよ、レミちゃん。なんかレミちゃんが得するんだこれ。それで逆に2番、2番が8番。めずっち、悲しい。8番、うん、これ最下位を読めばいい。あ、ま、全部読んでた方がいいですか？じゃあ8番、2位があやみ。あ、ありがとうございます。3位がかおりちゃん。ありがとうございます。4位がゆりなさん。お、5位がらんちゃん。ありがとうございます。6位がせりかさん。はい。7位がゆうなさん。はい。で、8位がゆずっち。はい、VR 映像コンテストのサムネイルは今日の順位に応じて並び替えさせていただきます。以上、30秒でプレゼン対決でした。イエーイ。さあ、改めてお知らせです。9年6ヶ月ぶりとなる AKB48 日本武道館コンサート、チケット絶賛発売中です。最終日はソールドアウトとなりました。残るは新チームお披露目コンサートとカップリングリクワのみです。チケットは19日月曜日23時59分まで、販売期間が残りわずかとなっておりますので、ぜひお早めのお買い求めお願いいたします。そして武道館コンサートは VR スクエア AKB48 プラスチャンネルにて3日間すべての独占生配信をいたします。現在1ヶ月間無料視聴キャンペーン中です。アーカイブ配信もありますので、会場にいらっしゃる方もぜひ登録よろしくお願いします。はい、それでは本日の感想を一言ずつ聞いていきたいと思います。はい、セリカさん。はい、今日は中間発表という、なんかすごいね、まさかこういう中間発表みたいなこういう機会を設けていただけると思わなかったんですけど、今回3位っていうことが私は分かったので、まあ、これを機にもっと私のファンの皆さんには気をつけて、心に火を灯していただいて、もっと1日に再生する回数を増やしていただけるように、もっと私もアピールしていくので、9
今日はとてもいい機会だなと思いました。うん、あの一緒にあのモーパイしながらマカロンを食べましょう。はい、ありがとう。今日はありがとうございました。じゃあゆずっち。はい、すごく楽しかったですし、あとはやっぱりちょっとランキングが7位、ラッキーセブンだったんですけど、やっぱり下の方っていうのはすごく負けず嫌いで悔しいので、うん、ちょっともう下がってるところからは上がるしかないので1位を目指して気を引き締めてファンの方と一緒に頑張っていけたらなって思います。よろしくお願いします。じゃあランちゃん。はい、まずは、この中間発表まで差し入れしてくださった皆様とありがとうございます。2位で本当にすごい嬉しいです。ありがとうございます。まあ、でも2位だったらもうあと1個上に上がるだけなので、誕生日にセンターに立てるように、これからも自分も頑張りたいと思います。でみんな あの VR のこのコンテスト自体も盛り上がればいいなと思います。なんで皆さんよかったらまだ誰のも見てないよって方もよかったら全員の見てみてください。ありがとうございました。ゆうなさん。はい、いや今日なんかすごい新鮮なメンバーでこう配信ができたこともすごい楽しかったですし、まあ6位という微妙な順位をいただいてちょっとうーんと思ってるんですけど、毎日ショールームもしてるので、皆さんに1日1000回見てもらえるように私もちゃんと口でわーわー言って1000回見てください。よろしくお願いします。ありがとうございました。かおりちゃん。はい、今日はありがとうございました。あのファンの皆さんとメンバーのみんなとなんかいっぱい話したりしてすごい楽しかったから、なんか武道館までまた盛り上げていけたらいいなって思います。ぜひ来てね。ゆりなさん。はい、 いやすごいなんか今日はちょっとあのね、ちょっと途中からだったですけども、すごいなんかみんなの VR のやつとかもあーすごいこんな感じなんだっていうのが知れて、いや、ね、皆さんどれも良かったと思うんですけども、あの私のね VR5 位というまあまあ、中間なんと言いますかっていう順位だったんですけども、あのぜひ皆さんこの5位という結果を知れたということはもう上に忙しいと思うんです。皆さんお仕事とかされてると思うんですけども、もう寝る間を惜しんでぜひ VR を見ていただけたら嬉しいなと思います。あのぜひ1位に立てるようによろしくお願いします。ありがとうございます。はい、じゃあやみん。はい、今日はこの配信を見てくださって、そしてここまでたくさん VR 見てくださって本当にありがとうございます。1位ということで、やっぱね1位じゃないメンバーのファンの方はすごいこれから燃えると思うので、でも私もたくさんファンの方これからも見てくれたら嬉しいです。そして一緒に武道館3日間盛り上げていきましょう。ありがとうございました。ズッキー。はい、今日はこうして MC という立場で皆さん あの思いの詰まったこだわりの詰まった映像のお話聞いたりとかチラ見せも見ることができて本当に楽しかったし、なんかスマホで見れるっていうのを聞いて私もあの一人一人全員分見たいなって思いました。あのだから皆さんも一緒に見ましょう。そしてね最終結果発表も楽しみなので、ぜひコンサートも皆さん見に来てください。よろしくお願いします。ありがとうございました。はい、はい、本当に今日この企画すごい楽しみにしてたんですけど、まあ、やっぱこの結果発表は新チームコンサートに来てこそ分かると思うので、うん、皆さんもう絶対にこう VR もたくさん見てほしいんですけど、ぜひ現地でねメンバーの輝く姿を見てほしいなと思います。今日はありがとうございました。はい、それでは最後に壇上の方のお名前を呼ばせていただきます。はい、13位ハムさん、ありがとうございます。12位コマネコマニアのじいさん、ありがとうございます。11位タカアットマークユリナーさん、ありがとうございます。10位ソウルメイトさん、ありがとうございます。9位ダイヤくん、ユーナが俺のナンバーワンさん、ありがとうございます。8位バディガイさん、ありがとうございます。7位ペンギンヒップアットマークあやみんさん、ありがとうございます。6位てるてる坊主アットあやみんしかかたんさん、ありがとうございます。おー10位変わっちゃった。どうしたらいいですか。13位おさつどきすさん12位たかアットマークゆりなさん、11位ソウルメイトさん、10位しどさん、9位バディガイさん、8位ペンギンヒップアットマークあやみんさん、7位カさん、6位コンピ、
コンピの部屋さん、何、5位ダイヤくん、ゆうなが俺のナンバーワンさん、4位てるてる坊主アットマークあやみんしか勝たんさん、3位淡路の黒ひょう、黒ひょう3、ありがとうございます。2位紫03組徳永レミタン推しさん、そしてで1位がすすきの風来坊さん、ありがとうございます。はい、推しメン関係なく VR 映像を全部見ていただき、ぜひ10月7日8日のチケットをお買い求めください。本日は遅くまでご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。